僕の声君届けよう、ララララさあ歌うんだ。観光情報番組読谷ラジオ、この番組は読谷村商工観光課ほか各社の提供でお送りします。2017年11月7日火曜日、観光情報番組読谷ラジオ、本日ナビゲーターを務めますのははじめちゃんこと山内はじめでございます。皆様おはようございます。さてね、11月も1週間を過ぎたということですがね、やっぱり気温ね、下がっていて過ごしやすくなる日々っていう形ですが、まあね、本土からいらした方はまだまだあったかいというふうにね、おっしゃる方が多いと思いますが ね地元に住んでいる我々からすると、だいぶ気温の方がね、下がって、秋らしく、あるいは冬らしくっていう形でね、まあ進んでいるという形でございます。でそんな中ですね、やっぱりね、冬、沖縄の冬ってね、結構、まあ、イメージがないと言ったらあれですけど、ね、あまりね、すぐどんなものがありますかと聞いて、思い浮かぶ人がそんなにいないんじゃないでしょうか。でもね、結構あるんですよ、ね、沖縄にはね、いろんなとこ、まあ、各地域で、ね、まあ、冬ならではのですね、ものっていうのがね、結構あります。昨日のですね、沖縄タイムスの、記事にちょっと載ってたのがであってね、あ、もうこんな季節かという私はねちょっと思ったのがあったのでご紹介したいと思います。100万個の輝きカヌチャで点灯、名護のリゾートということでね、カヌチャリゾートね、こちら名護にあるんですが、こちらのね冬の風物詩ともいえるねスターダストファンタジアがね、1日から始まっておりますね。まあ、100万個以上のね燃料を使ったイルミネーションでね幻想的な世界を作り出すね、毎年これ行われているカヌチャでのね、まあ、冬の風物詩ともいえるものでございます、ね。まあ、こういった形でイルミネーション系とかがね、結構各地で、あります。もちろんこちらね読谷村でもございますよ、ね。来月のですね、12月からですね始まります読谷夜明かりプロジェクト、ね。こちらはですね、まあ、村内がね、ランタンの明かりに灯りね、まあ、観光客の方あるいはね地元の方のね、を、まあ、出迎えるってあれですかね地元の方からしたら出迎えてるっていう意味ですけどね、まあ、まあ、村全体でですね、まあ、ランタンのねこの幻想的なね、明かりで、まあ、灯そうというか
イベント、ね、こちらも開かれますね。第3回でございますね。今年で第3回ということですのでね、ぜひね、まあ、そちらね見にいらしてね、冬の読谷村っていうのね、ぜひ楽しんでいただきたいなと思いますね。冬の風物詩ね、なれるようにね、もっとねどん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 皆さんに知っていただきたいと思いますのでね、一度来ていただきたいなと思います。本日担当はじめちゃんです。よろしくお願いします。それでは本日のドライビングナンバーをお届けしたいと思います。ちょっとね、まあ季節的にといったらあれですけどね、まあ、朝ね、流れてるイメージがありますこの曲でございますね、木山商店でハブとマングース。はい、本日お届けしたドライビングナンバーは木山商店でアブとマングースでした。それでは続いてお天気です。
はい、それでは本日のお天気皆様にお届けいたします。まあ、お伝えします。沖縄本島地方と、まあ、先島諸島は湿った空気や気圧の谷の影響で曇っております。で、中にはですね、まあ、与那国島地方ですね、雨が降っているということでございますよ。7日、沖縄本島地方と、先島諸島では湿った空気や気圧の谷の影響により曇りで、八重山地方では昼前まで雷を伴い雨が降るでしょうということです。またね、ちょっと雲の動きが移り変わりが激しそうでございますね。本島中南部ですが、東の風、日中北東の風曇り、昼前には晴れるということでございます。波は2メートル、うねりを伴っております。降水確率は、午後 10% ということでね、だいぶ低いので、まあ、本日は本当に観光日和になっているんじゃないでしょうか。で、日中の最高気温が27度、ね、数値だけ聞くとね、全然あったかいというふうに、あるんですが、やっぱりちょっと風がね、こちら読谷村出てくるとね、体感的にはねもうちょっと下がるイメージでですね。なので、まあちょっとね、寒いという方ね、まあ、季節の変わり目ということもあってね、体調ね崩しやすい時期でもありますのでね、まあ、外に出かける際にはですね、ちょっとね、まあ、防寒まではいかなくてもですね、何か少し羽織るものっていうのをね、ご用意してはいかがでしょうか。さあ、お天気はこんなところでございますかね。そうですね、はい。それではですね、この番組、観光情報番組、読谷ラジオ、ね、皆さんからのメッセージお待ちしております。メールアドレスがですね、FM 数字の786、@fmyomitan.co.jp でございます。なかなかね、まあ、この時間帯ね、もう、直に聞いてるっていうのがね、またね、いろいろ、縁があると思いますのでね、ぜひメッセージ、ね、お寄せいただきたいと思います。ね、この、まあ、どんな、ね、内容でもいいんですよ。あのね、まあ、応援でも、応援メッセージでも構いませんし、ね、どこかね、あなたのここ気に入らないみたいなね、ね、とかでもいいですのでね、直せる範囲はね、直そうと思いますので、ね、またね、まあ、曲のリクエストちょっとね今日は、できないんですが、またね後日かけることもできますのでね、何かねドライビングナンバー聞きたいっていうのでねあればリクエストなどねお寄せいただければなと思いますのでね、そちらもよろしくお願いします。さて、今日の読谷村結構ね、まあ、雲がかかっているということでね、なかなかお天気な日差しが強いっていう感じはしませんけど、それでもですね、沖縄の、ね、日差し、舐めちゃいけませんよ。ぜひね、しっかりケアしていただきたいと思います。うちの、ね、もうナビゲーターのたっちゃんは、舐めてた顔をね、最近真っ赤にしておりましたのでね、ぜひそうならないように皆さんお気をつけいただきたいなと思います。次のコーナーはですね、読谷なんでも調査団でございます ね、ね、先ほどちょっとまさやさんと話した時ね、前のめりになってね、まさやさんが食いついていた話題になりますのでね、ぜひそちらね、皆さんにお届けしたいと思いますね。東京のね、民泊の方々のお声をね聞くことができましたのでね、そちらをお届けしたいと思います。またその場所を聞いた場所がねビーチでございますよ。なので少し海にも皆さんちょっと使ったような話をされておりますのでね、そちらもお届けしたいと思います。それでは次のコーナーは、読谷なんでも調査団です。一旦 CM。
読みたん何でも調査団。読みたん何でも調査団、どこにでもあるでもそこにしかない読みたんラジオから始まる発見と触れ合い、あなたの知らないの枠を広げる読みたん何でも調査団のコーナーでございます。皆さん、ね、最初の、ね、この、まあ、ジングルの声聞きました？今までね、聞いてたやつと少し違ってたと思いませんか？ね、今日からですね、一応このジングルのタイトルですね、まあ、読みたんでも調査団、いろいろね、バージョン作りまして、ね、まあ、私たちナビゲーター、ね、がいろいろと喋っているのが聞けるかもという形です。本日は私バージョンでございましたね。まあ、という形でね、ちょっとね、ところどころね、ジングルちょっとリニューアルという形でねしておりますのでね、そちらもね、まあ、予備ごとに、ちょっと楽しんでいただければなと思いますのでね、まあ、本日からちょっとその BGM 類がね変化しておりますのでね、ぜひね、そちらもね、まあ、聞き慣れている方々にはちょっとした変化ですけどもね、楽しんでいただければなと思います。さて本日のですね、読谷なんでも調査団でございますがね、先ほどもねお話ししたようにですね、民泊でね、来られているね、まあ、修学旅行生といった方がいいですかね、観光客のね皆さんのお声でございますね。それではね、早速聞いていただいた方が早いかもしれませんのでね、お届けしたいと思います。それではどうぞ。はい、読みたんなんでも調査団はじめちゃんでございます。本日ですね、徳地ビーチにちょっとお邪魔しているんですが、観光客の皆様ねちょっといらっしゃるので、ちょっとお声聞きたいと思います。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。どちらからいらっしゃったんですか？東京から来ました。東京、皆さん東京。はい。こちらでは何をしに来たんですか？修学旅行の。修学旅行。修学旅行で今来てて、ね、海に連れてってもらって。あ、民泊、民泊ですね。はい、はい、で、今徳地ビーチに遊びに来ていると。こちらでの、あ、予備探訪はちなみに初めての方。初めてです。皆さん初めて。はい。で、出身の東京のどちらになるんですか？世田谷。世田谷区。世田谷の方ですね。はい、はい、で、まあ、まあ、読谷村は初めてということですか。いかがですか？え、すごい。めっちゃ綺麗。綺麗で、やばいですね。すごい感動します。感動します。にもやばい。あ、ちなみに皆さん、高校生。高校生、ね、高校生、何年生ですか？高2です。2年生。はい。ですね。で、読谷村には何日ぐらい滞在予定ですか？1日。あ、1日。ここは1日、うん、こちらは1日、はい、で、どちらに、まあ、ここ以外どこ行きました？まだこれから、まあ、今日来たばっかりですよ。あ、今日来たんだ。そうですよ。今日来た。あ、ではじゃあ今から沖縄は楽しんでいくっていう形ですね。はい、まあ、先ほど海に入られてましたけどいかがでした？めっちゃ超透明ですごい綺麗。超綺麗。ま、まだ冷たかった水は。え、まあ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 、生暖かい。生暖かい。生暖かい。結構ね、今月入って、ね、冷え込んできてるんですけど、気温はいかがです？全然暖かい。暖かい。暖かい。東京はやっぱり寒い。寒い。コートみんな着てますよ。あ、コート着てるんですね。はい、でもまあ結構ね、まあ、初めて訪れた沖縄ということですので、はい、ぜひ皆さん楽しんでください。はい、はい、ありがとうございました。はい、お聞きいただきましたね、民泊でね、訪れているね、まあ、東京の、まあ、高校生の皆様のお声でございました。
結構ね、民泊のね、方というか、ね、修学旅行生の声ってね、なかなかね、聞くことがね、少なかったりしたりするんですよ、意外に。なのでね、今回、ちょっとお話できて、私としては、まあ、良かったなという感じでございます。ですね、まあ、戸口ビーチね、この時ね、皆さん訪れてたんですがね、ちょっと風はあったんですがね、まあ、綺麗な夕日をね、見に、皆さん訪れていたようでございます。ちょっとね、まだ夕日前にはちょっと時間的には、ね、日が高かったんですが、まあ、夕日をね、見に、結構ねこの戸口ビーチ、まあ、民泊の、方々はねちょっとご案内することが多いというふうにね、おっしゃっておりました。なのでね、まあ、戸口ビーチの夕日、まあ、見たら最高ですからね、本当にね日が沈むね、まあ状況、まあ状況というかね、まあ、この天気とかにもねよりますけどね、本当に最高のね、眺めが、見れるというところでございますね。また隣というかですね、まあ、遊具ね、公園とかもね、併設されているので、とてもね、地元の小さなお子様とかいうのね、が滑り台とか、まあ砂場でね、遊んだりする風景もねよく見られるね、まあ、地元の方にもね、利用しやすい、ね、まあ、ビーチ公園がね併設されている戸口ビーチでございますがね、まあ、結構ね中入ってた、中っていうかね海の中にね、足を使っていたといった方がね、表現としては正しいと思いますがね、彼女たち、まあ、使っていたんですがね、もう生温かいね、生温かいというね表現が出てきました。まあね、まあ海水ね、なかなか地元の方はねこの時期入る機会ないと思いますので、まあどういった状況なのかっていうのをね、彼女たちの、コメントをね聞いていただいて参考にしていただければなと。生温かいそうですよ、ね、まあ結構読谷村初めてということで、彼女たちもまあいろいろとねスポット回ってほしいなと思ってたんですけど、まあ今日、あ、昨日ですね、昨日ちょっとねこの子たちにちょっとインタビューできたので、それをすぐ流したんですが、昨日ついて、まあ今日にはまた別のね、方に回っていくという形でおっしゃってたので、結構ね、まあ彼女たちもハードスケジュールだなと思いながらね、でもね、まあ旅行ってね結構ハードスケジュールというかね、結構ねいろいろと、行きたいところをね組み込んで、やるものですからね、まあ皆さんも結構ハードスケジュールでね、回られてるね、旅行が多いんじゃないでしょうかね。たまにはね、一箇所にとどまって、まあ、ゆっくりその土地のね、まあ、食事だったり、あるいはね、文化だったり、まあ、時間の流れだったりね、感じながらっていうのもね、いいんじゃないかなっていうふうにね、思いますのでね、まあ、なかなかね、でもね、旅行をねする際には行きたいところいっぱいありますからね、私もね、旅行した際にあっちも行きたいこっちも行きたいということでね、多く予定をね組み込むので、どうしてもね、まあハードスケジュールというかね、この時間にはもう ここに行かなきゃっていう風にね、ちょっとね観光をね、楽しむというよりはね、目的地に着くことをねちょっと優先しがちな時もあるんですがね、まあそうならない方がね旅行としてはね、楽しいね、まあ、思い出がね結構増えるんじゃないかなと思いますけどね。まあそういう意味ではナビゲーターっていうのはねとても重要だなと思いますね。今回この戸口ビーチに、ね、案内してた、方が、まあ、民泊のねもちろんね方が付き添いでねいらっしゃって、その方にもね少しお話聞けましたけど、やっぱりねもう10年ぐらい、あ、8年か8年ぐらいね、やっていると民泊をね、なので、ね、毎年来るねこういう高校生たちにパワーをもらっているということでね、まあ、みなその方もねとてもね、若々しいというか、ね、ちょっと ね普通に ね年配の方でしたけどね、それでもねやっぱりね若々しく、ね、アグレッシブに動いてるっていう感じがね、しましたのでね、まあ
こういう形でね、ちょっと皆さんからねお声聞くっていうのもね、私たちもね、若返るって言ってちょ年寄りみたいな感じに聞こえますけどね、まあそういうイメージもありますのでね、ぜひね、ちょっとね取材ねとかインタビューとかね、お声かけする時もありますのでね、ぜひね、その時には心よくお受けしていただきたいなと思います。本日お届けしたのはね、まあ、東京から来たね民泊のね女子高生のお声でした。それでは CM まで1曲お届けしましょう。ラグーンブルー読谷ソング。
観光情報番組読谷ラジオ、時刻は9時31分を回っております。このコーナーではですね、読谷村のですね、話題、あと、情報などね、いろいろ皆さんにお届けしたいと思います。読谷村ね、先月末のね、台風で中止にはなりますが、読谷祭りがね、終わるとちょっとね一息するという形なんですがね、それでもこの一息する時期にね、慌ただしくね、来られる方々がねいらっしゃいますよ。ラグビーでございますね、読谷村でねスポーツキャンプという形でね結構、来られておりますね。10月から12月の間にですね、7組というかね、7団体がね、来られるみたいでございますね。なのでね、女子7人制ラグビーですねがね10月からね、こちらね残波岬ボールパークでですね、入ったキャンプをねしたことを皮切りにですね、ただいま、トヨタ自動織機シャトルズさんね、が11月の6日昨日でしたかね、昨日からですね、キャンプインというか、キャンプインというかねキャンプ期間という形で、来ておりますね、期間が11月の10日までね、こちらシャトルズの皆さんがね、残波岬ボールパークでねキャンプを開かれるということでございますね。ラグビーだけ取り上げてもね、7団体ね、10月からわずか12月の2ヶ月の間に来られるということなのでね、結構ね、やっぱり読谷村このラグビーに関してのね、設備というのは結構整っているんだなというふうに思いますよね。結構この中で言うとね、シャトルズさんなんかね毎年来られていますしね、7人制ラグビーのね女子の桜セブンズなんかはね、2月に国際大会開きましたのでね、私たちも、その様子中継させていただきましたが、結構ね皆さん注目を集めているね競技の一つですよね。この前のね、男子の、ちょっと忘れちゃったどこね、強豪ね、国をね破ったのがね五郎丸選手とかのね人気もありますのでね、それに伴ってねラグビー自体のね、人気も上がっているという形でね、スポーツね、これからねまたプロ野球もね、日本シリーズも終わりましたしね、またキャンプという形でね、11月、秋季キャンプみたいな形でね、また来られるチームもねあると思いますのでね、ちょっとねそこら辺の情報がまだ私が把握しきれてなくてね、皆さんにお伝えすることができないんですがね、そういった形でキャンプとかいうこと文字がね踊るね、このこれからの季節でございますね。シャトルズさんが11月の10日までですね、11月の10日までの予定ですね。その後にまた女子7人制ラグビー日本代表のね、桜セブンズが来週ですかね、来週の11月15日から24日でまた、失礼しました、ちょっと私項目間違えておりました。ラグビーと、ソフトボールですね、ラグビーが4団体、女子ソフトボールが、3団体という形ですね。女子ソフトボール、あと、すみません、陸上もありますね、陸上ね、が入っての、3種目の、7団体ですね、失礼いたしましたね。女子ソフトボールがですね、平成29年12月6日から、12月21日平和の森球場ね、あと女子ソフトボール日本代表ですね、女子 GEM4U23 ね、23歳っていうところですよね。こちらのキャンプが、12月18日から、12月21日まで
ね、場所が同じく平和の森球場などという形ですね。で、陸上、ね、パラリンピックの陸上代表ですね、こちらも、キャンプ予定ということでございます。これも12月の23日、あ、クリスマスイブイブですねから、12月の29日、ね、まあ、年内のもう最後の方まで踏み倒そう陸上競技場でね、まあ、このキャンプの方を行うというね、パラリンピックのね陸上日本代表選手がね、まあ、キャンプインの予定という形です。まあ、その他にもね、先ほど言ったプロ野球、あとね、サッカーなどもね、絡んできたら何団体ぐらい入ってるんですかね。これね、ぜひねちょっと聞いてみたいなと思いますのでね、今度ね、まあ、商工観光から宮田さんにでも聞いてみましょうかね。ね、まあ、国内だけではなくてね、海外のね、チームのね、誘致っていうか、まあ、このキャンプっていうのもねあると思いますのでね、そう考えると、本当に、結構な数ね、やっぱり読谷村来てると思いますのでね、一体どれぐらい来てるんでしょうかね。まあ、国内の今分かってるだけでこれだけですから、ね、7団体ということですのでね、まあ、10倍ぐらいはもしかしたらね、やってるかもしれませんね。さて、その他にもですね、まあ、冬ということでね、冒頭でもね、オープニングの中で冬の風物詩ということで、まあ、読谷夜明かりプロジェクト琉球ランタンフェスティバルのね、話題を少しお話ししましたが、まあ、こちらですね、12月の2日ですね、2017年12月2日からですね、来年2018年のですね2月25日の日曜日ね、この期間開催されます、ね、読谷夜明かりプロジェクト琉球ランタンフェスティバルということで、こちらも第3回でございますね。まあ、作品の方をですねまた募集しています、ね、この第3回ランタンオブジェコンテストというね、ランタンのですねオブジェ、ね、こちらのね、まあ、制作をしていただいて、まあ、土曜日の担当しているあけぼんさんもね、今回また琉球ランタンフェスティバルのねこのランタンオブジェね、作ったみたいですよ。まあ、作ったというか作ってる最中なのかな作ってる最中かもしれませんけどね、応募して応募するということでね、愛犬のね、シャルルでしたっけね、愛犬のね、ものをモチーフにしたねランタンを作るということでございます。で、このランタンオブジェコンテストのね、締め切りですが2017年11月19日日曜日までということですね。先週はね、ワークショップも開かれてね、こちら紫村のね敷地内でワークショップも開かれておりましたね。各自でいろいろ大きいものからね手の込んだものまで様々、あったようですが、ね、今回もまた見どころっていうのがね、結構あると思います。去年ですかね、去年の、作品が約38ということで出ておりますので、またねそれ以上の、作品がね多く集まればいいなと思いますのでね、皆様、まあ、作ってみたいという方ぜひね、まあ、こちら琉球村、ありえ、失礼しました、紫村ね、ね、琉球ランタンとね、ちょっとね、今回失礼いたしました、紫村さんまでね、お問い合わせいただければなと思います。こちらですね、また面白いんですよ、今回、賞金もね、出るということでございます。ね、なのでね、ぜひ、賞金狙ってでもね、いいのでね、地元の方でも、まあね、企業さんでもね、多くの方、ね、ご参加いただきたいです。あと、まあね、参加資格などはねどなたでも参加していただけて、まあ、参加費ももちろん無料でございます。で、各審査があってですね、まあ、各賞スポンサー各賞っていうのがあってね、そちらの代表者っていう形でございます。またあの一般のですね、入場される、ね、お客様に
まあ、投票券みたいな形で配られる予定みたいですが、ね、選んで、投票していくということで、ね、それもね、まあ、ご来場する際のですね、楽しみの一つだと思いますのでね、ぜひね、このどんな作品があるかっていうのをね、まあ、見ていただきたいなと思います。で、まあ、このランタンオブジェ制作、会場ね、紫村園内、あ、園内というか、まあ、紫村内にあるね、のは11月30日までね、そういったものはできますということです。で、応募はですね、11月19日までにね、応募されたものに限るんですがね、その後もですね、このオブジェっていうののね、制作っていうのはもちろんできるということでございますのでね、まあ、ちょっと期間間に合わなかった方はあれですけどね、ぜひご応募いた。で、賞金ですね、金賞3万円、銀賞が、2万円、銅賞1万円という形でね、各賞1作品ずつということですね、予定ということです。ぜひね、ご応募いただきたいと思います。また賞はどういったものがあるというとですね、読谷村長賞、お菓子御殿賞、青森残波賞、ホテル日光アリビラ賞、残波岬ロイヤルホテル賞、その他多数ということでね、ありますので、ぜひ、まあ、参加特典としてもね、この琉球ランタンフェスティバルの、ね、入場券ね、いただけるということですので、ぜひね、作っていただきたいなと思います。またでっかいオブジェとかいう風にな、ちょっときついというかね、厳しいなという方にはね、和紙灯籠作りね、こちらもね、体験することができます。和紙灯籠ね、まあ、紙和紙でできてますのでね、まあ、折り込みとか、切り込みとかいう形でね、まあ、ちょっとした切り抜きみたいな形で、すぐね、10分ぐらいではね、できると思います。去年私もね、作りましたのでね、会場内でこの和紙灯籠作りっていうのもね、ありますので、ぜひそちらも体験していただきたいと思います。この和紙灯籠ね、会場で、展示されますのでね、先にね、ここで作ってまた期間内に訪れて自分の和紙灯籠を見つけるっていうのもね、いいんじゃないでしょうか。さあ、読谷村のイベント、あと、まあ、スポーツ情報などをね、お届けしました。このコーナーです。お時間いっぱいになりそうですね。また明日以降もね、新しい情報を伝えていきたいと思いますので、お聞き逃しなく。連想レンタカーラジオドライブマップ、ご案内します。連想レンタカーラジオドライブマップ、このコーナーは沖縄県レンタカー協会三助会員の FM 読谷がドライブマップを活用し、さまざまな情報をラジオでお届けするコーナー、ラジオドライブマップのコーナーでございます。レンタカーご利用の観光客の皆様ね、まあ、この沖縄ドライブマップっていうのはね、まあ、
レンタカーお借りする際に受け取ったかと思います。まだ見てないというあなた、損してますよ。なぜかというとですね、沖縄のですね観光情報、これもぎっしり詰まっております。またね、お得なクーポンチケットというのもねありますので、ぜひそちらね、行った時にね使えてたということにね、ならないようにねぜひチェックしていただきたいなと思います。またね、沖縄何度もね、来られてる方はそうでもないかもしれませんがね、初めてとかあまりね来たことないという方、やっぱりねドライブね結構大変ですよね。まあ本土の高速などの規制などね、ね違いますね、沖縄は制限速度80キロでございますよ、高速道路ね。本土ではね100キロっていうところがね多いようですが、まあそれで違反なんてことにならないようにね、まあ沖縄のね交通事情ね知っていただきたいなと思います。その情報もこのドライブマップにちゃんと載っておりますね、ぜひねこちらチェックしていただきたいなと思います。まあ交通事故多発交差点などね、もう紹介しておりますのでね、まあ名前だけ見るとねどこかわからないと思いますがね、ちゃんとそれもどういった地域だっていうことも書かれておりますのでね、ぜひチェックしていただきたいと思いますね。予備探索はページの22ページと18ページに載っております。ページの22ページはね、予備探索のFM 予備探索のスタッフがねこのドライブマップで載っておりますね、読谷さんの各地のね情報を伝えておりますのでね、ぜひねこちらもチェックしていただきたいなと思います。あ、言えない。いや、まあ以上ラジオドライブマップのコーナーでした。はい、観光情報番組読谷ラジオ、時刻は9時49分になろうかというところでございますね。あ、言えないと言ったのはね、読谷村ではですねウェルカムプレゼントをねただいま実施中でございますね。読谷村ウェルカムプレゼントということでね、読谷村パワーアップキャラクターよみとんね、こちらが描かれたティッシュボックスをね、私たち FM 読谷でねプレゼント中です。でもただではもらえませんよ。この沖縄ドライブマップをね、持っていただき、来て、まあ、遊びに来ていただくというのがプレゼントをもらえる条件でございます。ぜひ ねレンタカーお持ちのね、この沖縄ドライブマップをお持ちの方はね、FM 読谷に遊びに来てね、まあ、この読谷オリジナルティッシュボックスケース、ぜひゲットしていただきたいと思います。最近多いですよ、この読谷ボックスをね、持って帰るというか、あのね、取りに来ている方もね、多くいらっしゃいますね。なんかレンタカーのね、ところにね、借りに行った時にちょうどね目に留まるということで、ね、多くの方がね、FM みたいな来局されておりますがね、もしかしたらね見逃したという方はね、ぜひね、沖縄ドライブマップの中にもね、掲載されております。22ページに載ってますのでね、ぜひそちらをねチェックして読谷村にお越しいただきたいなと思いますのでね、ぜひそちらもチェックしていただきたいなと思いますね。ちょっとねラジオドライブマップいつもね言えてるんですけど、今日はねちょっと言えなかったのでね延長してましたけど、はい、観光情報番組読谷ラジオ、メッセージはあるかな。ちょっとね今日視界がねピントが合ってないというかね、眼鏡はかけてないんですがね、ちょっとね文字が見えにくい状況になっててですね、あ、今のところちょっとまだないかな、ギリギリまでお待ちしてますのでね、ぜひ、あと2分少々ですがね、まあ、メッセージを送っていただける方はねお願いいたしますさあ、ね、お届けしてきた観光情報番組読谷ラジオでございますがね、まあ沖縄県ね、観光で訪れてる方ね、今だにって言ったらね
もう ダメですけどね、やっぱりね初めて訪れる方ってね結構多いかと思いますね。何度もね来られるリピーターの方もいらっしゃればね、まあ大多数の方がまだ初めて来たとかね、そんなに来たことないっていう方が多いんじゃないでしょうか。読谷村もですね、まあ訪れるたびに、変わっていく、まあ進化する村でございます。読谷村はね、いろんなところがね、まあ前回来た時より変わっていたり変化していたりっていうのがね、ありますのでね、ぜひね何度でも訪れていただきたいなと思います、ね、新しいお店などもね最近は、できてきておりますのでね、ぜひねそちらも、またいろいろと紹介したいなと思いますのでね、そちらもお聞き逃しなく。また私たちがね、伝えられる情報って結構、コアな部分が多いと思いますのでね、まあ、ローカル好きというかね、ね、もう本当にコアな部分を好きな方々にとってはねたまらない情報っていうのをね、これからもね、届けていきたいと思いますのでね、ぜひよろしくお願いします。あ、まあ、メッセージはねちょっと本日届いてないということですのでね、まあ、この後でもね、送っていただければなと思います。お届けしてまいりました観光情報番組読谷ラジオ。この番組は読谷村商工観光課ほか各社の提供でお送りしました。本日担当したのははじめちゃんでございます。また明日もね、9時からやりますのでね、ぜひメッセージ送っていただきたいと思います。ナビゲーターはたっちゃんの予定でございますのでね、みんなのアイドルたっちゃんでございますよ、ぜひね、たっちゃんと糸村おじさんだったかな、どっちかです。ぜひねメッセージ送っていただきたいと思います。それではまたバイバイ。